にちは、佐々木です。本日はメルカリ、警察の取り締まりをされないでマスク転売で稼ぐ方法とは、転売禁止のマスクでこんな出品方法で買わすのびっくりですというテーマについてお伝えします。それでは早速いってみましょう。はい、これがですね、マスク転売の新しい売り方ですね。それをですね、見つけましたので、ぜひね、紹介させていただきます。はい、まずこちらですね。マスクと入力していただきまして、すべて送料込み売り切れですね。で、完了していただきますと、こういったいっぱい出てくるんですよね。注目はですね、こういったもうとにかくですね、紐なんですけど、これですね、こちらでも、これですね、ちょっとこれ見ていただくとわかるんですけど、はい、これはですね、ハンドメイドインナーマスクですね。はい。で、これですね、インナーですね。インナーのマスクを出してる方がいるんですよ。手作りみたいですね、これは。裏切りにする気。手作りでインナーのマスクを作ってますね。はい。こういったマスクも、売れてるみたいですね。はい。丁寧にお作りします。これは手作りのようなんですけど、これ中国でこれ実際出るかちょっと調べてみたんですね。予防マスクと言って、今回こちらですね。ちょっと調べてみたんですけど、同じような商品って言って、だいたい、これですね。これがちょっと出てましたね。フィルターマスクなんで、似たような感じですよね。先ほどと。はい。ですけど、これは手作りのようですよね。かなり綺麗に作ってるんで、もしね、これインナーマスクも売れてるようなので、もし、こういったのね、出していただいても利益は出ますね。輸入して、出るようなので、これは大丈夫なので、ぜひね、出していただければいいかと思いますね。あとですね、紐付きですと、やっぱり、ちょっと良くないようなので、ぜひね、マスクを出すときは紐がない商品ですね。こういった風なインナーマスクを出していただければまだね、利益出るかと思います。結構1300じゃ大きいので、稼げるかと思います。ぜひね、興味ある方、出品していただければいいかと思います。はい。はい、LINE 登録お願いします。LINE 登録していただきますと30分無料コンサル、10万円稼げるマリマニュアル、プレゼント商品券のスタンプお願いします。あと、YouTube から質問一切受け付けません。ライト登録によろしくお願いします。あとですね、全力転売コミュニティやってまして、興味ある方ね、お待ちします。よろしくお願いします。グッドボタンもお待ちします。本日は最後に見ていただきありがとうございます。番組登録お待ちします。よろしくお願いします。ありがとうございました。